踊る猫の死体。僕のお兄ちゃんが免許を取ったので、昨日の夜、車でレストランに連れて行ってもらいました。その帰りの暗い道で、野良猫を引いてしまいました。真っ黒な猫だったので、お兄ちゃんは道に猫がいたことに気がつかなかったそうです。引いた時は、にゃーという大きな猫の悲鳴が聞こえました。助手席に座っていた僕にも、車が何かに乗り上げたようなショックが伝わってきました。この後すぐ、お兄ちゃんと僕は車を降りて、引いた猫が大丈夫かどうか確かめました。車の後ろの方に猫はいました。暗くてよく見えなかったのですが、猫は足をバタバタと動かして、ちゃんと生きているようでした。でも、近寄ってみると、猫の首から上がぺちゃんこに潰れていました。頭がないのに、前足と後ろ足が踊っているみたいに激しくピクピクと動いていました。そして次の瞬間、立ち上がって僕の方に飛んできたのです。わあ！僕は大声を出して逃げようとしましたが、猫の体はその後パタッと倒れて動かなくなりました。急なことだったので、猫は自分が死んだことに気がつかなかったのでしょうか。